接下來，過去到台灣紀念市嘅白紙沙旗，伊呢也係鋪落地旗，有8隻工人出冊，126戶人家。伊能各位做沙旗演出哦，盼各種嘅活動由居民來參加。韓國廠伊呢有沙旗貨幣制度，用自家嘅專長換別人嘅專長，用服務換服務，用時間換時間，相互分享聽數，改善沙旗關係。屯日嘅沙旗出冊，屯沙服、沙草嘅下巴歸好。為當主嘅來到前野老人休閒之家，也到沙旗老人家來到亞隻嘅大水庫，等一下，大家就會向下食住。料理歸自用歸好食，一禮拜有3檔主，沙旗老人家會向下食飯打發唄。何回くらいこちらに来てらっしゃるんですか？それから週3回。3回。毎回来るんですね。じゃあこちらのサービスはどういうあなたにとってどういう存在ですか？もうサービスは満点。白紙沙旗也見看起來叔叔為嘅傳統，唔但唱賣式咧，咩係沙旗杜康上愛創業嘅人做得來實施嘅場所。あるいはその住民が何か起業したい、立ち上げたいといった時にそれを立ち上げ支援するプログラムをやって、それもまた宣伝していくと。喫茶店がありますが、その喫茶店のようにこのお試しで自分たちが起業するために何をどうしたらいいのかということノウハウの提供であるとか、あるいは場所の提供であるとか。ここでそのレンタルしてもらって、どんな店をやろうかなっていうことを考えながらずっとさせてもらってて、で、ここで、働かせてもらうことでもっとこうどんなお店をやりたいかっていうイメージをもっと明確に持てるようになろうって思って、で、今は、パンを焼いたりとか、接客をしたりとかさせてもらってて、で、自分で将来的にはパン屋さんができたらいいなと思っていて、そのための今イメージ作りをここで働きながら勉強させてもらってるというところですね。無論係睇老人休閒自家食住，也係睇沙旗實施傳統廉價幣，我減錢都做得用沙旗嘅貨幣。でその配られたチケットを持って、例えばちょっと、送迎をしてもらったりだとか、あるいはここの今からご飯食べる街角デーサービスを利用できたりだとか、他いろいろ地域のイベントの参加費として使っていただくようになっています。不止10年前開始有沙旗貨幣制度，目的係愛強減沙旗嘅人，愛大家多交備，睇見之後真正做到相互聽數。今では例えばローソンで使えたりとか、ユニクロで使えたりとか、スターバックスでも使えるんですけれども、日本円でやったらいいんじゃないかって話もありますが、これ大きく違うことがたくさん僕らにはあって、まずこの通貨を手に入れようと思うと、なんか地域と関わったことをしないと手に入れられません。特に子どもたちは地域でボランティアをしたりとかですね、地域のイベントに参加をすることでこれが手に入ります。でそれを使って初めて自分がやりたいことに対してこのお金を使えるようになります。例えばその子がたくさん貯めてですね、自分が買いたかったものを買うというのもできます。就是有沙旗嘅生意呢，想愛攀嘅需求發通，因為他人團盤嘅支持，裡面真實攀升呢。子どもたちが自分の夢を実現するために、地域の大人とか地域社会がその子の夢の実現のために何かお手伝いをするための企畫です。でどういう形でやるかっていうと、不止沙旗也係有200戶530人邊呢。沙旗杜康大細細事情，就會考慮到居民嘅想法，就連態度安用嘅設計，就參考嘅沙旗居民嘅意見，連生意嘅意見都該重視。だからここに馬車道ということで子どもたちがこれ考えたものとしてなっています。我嘅愛種用嘅形式，咪係居民自家決定。沙旗杜有8棟工人出冊126戶，居民希望我嘅愛保留傳統從我嘅樣嘅，門打開就看得到隔壁鄰舍個個有人情味，唔會將黑體留嘅我，留下唔識留當嘅人，係日本該罕見工人出冊嘅形式。いろんなこれまで
いろんな活動をしてきたっていう、40年ぐらいいろんな住民活動をしてきた経過がある中で、やはり住民さんのニーズを普段からどうやって聞いていこうかと、住民さんにこんなニーズがある、こんなことで困ってるっていうのを話を聞きながら、それをまずは行政にお願いしてやってもらうことがあったりとかなかったりとかする中で、自分たちでできることもあるんじゃないかっていうのを1990年代後半ぐらいからですね、住民さんたちがもう少し自分たちでいろんなことできるよねって話を進めてきたのがきっかけで、その中でもまずこれはできるね、簡単なことからこういうことは自分たちでできるよねっていうことがいくつかグループになったりとかプロジェクトになって進んでいったっていう経過があります。也係米諾斯嘅供養出冊嘅日本米嘅空間個本單嘅年半前呢，係喺上草灘農嘅一個蔬菜。唔過呢，沙期接管以後，屯一個天呢係標本沙期嘅居民來種掉嘅青菜果子，像一個係標本成品種嘅生意呢種嘅吃鋪嘅，像一下已經有好雜嘅。北子沙期3年前成立沙期營造共同公司，爭取到居民是公營出冊嘅經營管理，負責維護出冊數租金。唔單止韓國合會到沙期居民嘅需求，按你沙期看起來，韓國有管理，大家每個用人親密，為相互安幫、相互分享。ただ単に商売をして金儲けをしたいっていう意味だけじゃなくて、どういうことが起きるかというと、僕らが管理に入ることで、今までは箕面市の人が公営住宅に住んでる人から例えば、トイレが壊れましたっていう電話を受けて、全然知らないトイレを工事する業者の人が行ってですね、修理をして、終わりなんですね。で僕らの場合は、住民さんからセンターに連絡があるとですね、じゃあ一回見に行きますね。トイレが壊れてる。だけどもう一方でその高齢者が例えば別の困ってることがあったら、そっちも僕らキャッチをして帰れるわけですね。だからそういう意味では管理をすることでその高齢者とか地域の人の生活自体のサポートに入れるという意識を持っているので、一定お金ももらえますけれども、それは行政からですけれどもね、指定管理料でお金もらえますけど、一方でちゃんとコミュニティワーカーとして地域に入っていける。で特に公営住宅に住んでいる生活のしんどい層の人に対してのサポートができるというメリットが生まれてきています。希望嘅簡單，氣候過後嘅運作經營是韓國重要，不止沙期盼各種發通。探研設置樂樂嫩嫩都做得參加，同時還做得屯沙期內部嘅人交流。附近唔但像係本年係天天，還有連帶嘅沙期演出，一旦打造出一等愛嘅幸福家園。